ポキ先生、ポキ先生。はい。いろんなセミナーを受けてるんですけど、はい。売り上げが全然上がらないんですけど、なんででしょなんででしょう考えることとしては、いろんなセミナーを受けてるから売り上げが上がらないっていうことですよね。ある意味、すごくエンジンをこうバーンっていくときっていうのは、一点集中が、一点突破が大事なんですよね。調達マシーンみたいな感じで、一つのことに集中してやっていけると、売り上げが上がりやすくなります。あれもこれもやってると、どうしても二つで、二頭を追うもの一頭も得ず、みたいな感じになっちゃって、うまくいかないことが多いです。まず、やってみるっていうことに対して、一段階目で一つのことに絞ってやってみてはいかがですか？